道なくなりました。いや、あります。ありますって。これですか。これは、そこから降りてって、あそこを登っていくと。またそこで息切れそうになりそう。今度、さっきよりでも楽です。水の流れ関係ないですね。足大丈夫ですか？大丈夫ですよ。うわ、すごい絵やな、これ、写真で、カメラで見たら。マジっすか。旅人って感じ。もう、野の人って感じしますよ。はあ、これは素晴らしい野宿地ですわ。豆腐、ネギ、おお、塩コショウ。おいおい、どんだけ持ってくんねや。いつもの野宿よりと変わらへん。ねえ。いやー、しかしこれ今ね、動画撮ってるんですけど、マジですか。今取り出したんですけど、このクローカーのバックが白樺なんですね。白樺っていうかブナなんですね。ああ。これは気合い入れたよ。重たかった。で、卵2つ。この卵を2つ持ってきました。エムソンですね。今度は間違えずにエムソン買ってきました。エルソン買うたら割れるんですよね、あれね。そうそうそう。卵2つ。あ、生きてるわ、よかった。チュって割れとったらそれショックなんですけど。しかもこん中入れてきたから重いんですよ。お、雨やんだな。もっとどしゃどしゃ降ってほしいですね。
今日の晩は何にするんですか？すき焼きですか？そうです。これ水多かったかな。あれ、あ、間違えた。これでかい方に入れてもた。なんか水多いな。貴重な水やの戻していこう。僕もだってこのパスタの茹で汁晩の鍋に使う予定です。そうでしょ。あ、そうなんですか。そうだって足れへんなるでしょ。なりますよね。うん。乾いて拾ってこな。滝がきれかったんちゃう？滝の水が。ああ、滝のところいいかもからんですね。これラジオついたらいいんですけどね。電波飛ばないですね。ねえ、今日はうまかっちゃんです。九州ラーメンうまかっちゃん。懐かしい。今日はパイタンスープでいきます。高橋さん、今日のメニューは何でしょうか？ペペロンチーノ。スパイシーなやつですね。そうでもないか。結構もう混ぜながらニンニクの匂いってこんなにきつかったっけ思ってるんですけど。ガーリックって言ってくださいよ。ガーリック。うん。うまいっすか？もう一つ美味しくないですねこれ。あれ。それ青の洞窟なんですか？そう。まずこのクッカーをね、大阪で買うて帰って、はい。初めて家のベランダではい。パスタやったんですよ。はいはい。その時に大人のパスタっていうシリーズでね、はいはい。青の洞窟じゃなくて大人のパスタというシリーズで、カニ味噌かカニソースのなんとかっていうやつをね、やったんですよ。そんなんあるんですか？うまそうじゃないですか。あれめっちゃうまかったですよ。今度やってみますわ。濃厚で。マジっすか？うん。これ弱火ですわ、弱火。ああ。蓋を軽く閉めるんですね。そう。しまった。写真撮るの忘れて食ってもらった。動画には映ってました。まあメインディッシュは夜ですからね。うん。はい、できました。まあなんか声聞こえましたね。ねえ。クマか。クマじゃないです。人っぽかったですけどね。またそこで息切れそうになりそう。今度、さっきよりでも楽です。
れ関係ないですよ。はあ、これは素晴らしい野宿地ですわ。豆腐、ネギ、おお、塩コショウ。おいおいどんだけ持ってくるんやいつもの野宿よりと変わらへん。ねえ。いやー、しかしこれ今ね、動画撮ってるんですけど、マジですか？今取り出したんですけど、このクローカーのバックが白樺なんですよ。白樺っていうかブナなんですね。ああ、これは気合い入れたよ。重たかった。道なくなりました？いや、あります。ありますって。これですか。これは、そこから降りてって、あそこを登っていくと。足大丈夫ですか？大丈夫ですよ。うわ、すごい絵やな、これ、写真で、カメラで見たら。マジですか？旅人って感じ。もう、野の人って感じしますよ。水の流れ関係ないですね。
またそこで息切れそうになりそう。今度、さっきよりでも楽です。道なくなりました？いや、あります。ありますって。これですか。これは、そこから降りてって、あそこ登っていくと。